違う上。はい。組み立て手順。ポールを伸ばし、シートを差し込むだけ。もう、あ、なんか取んないぞ。あ、わかった。こうだ。名探偵だからわかったわ。で、座椅子をまたさっきと同じように。こうだ。いいね。バッチリ。焼ける。おう。いいね。そうだ。なんかいいんじゃない？そうそう。いい感じじゃない？お疲れ様。乾杯。はい、乾杯。うん。あれ、いや、もうへえ。で、あ、うん、おいしい。うん。